のアベレージ、そして打点数は20となっています。内へノースリー、ボール3になりました。まあ次のバッターがあれですからね、フォアボールはダメですよ。まあセットポジションではいいバッターと勝負したくないですよね。はい。さあここはストライクを取りました。ここはバッター見てきました。ノーアウトランナーありません。さあタオさん、ジャイアンツのこの後の展開なんですが、もうちょっと点欲しいでしょうね。はい。さあこの後得点シーンを見ることになるんでしょうか。はい。これは変化球でしょうか。フルカウント 2-3。さあストライク2つまで来た。決まった、三振。これはバッター手が出ません。バッター二尾、右のバッターボックスに入りました。この前の第3打席先制のタイムリーヒットを打っています。初球はどうか。最初は高め。さあカウントはワンラッシング。今日はここまで3打数の2安打、打点は1の内容です。第2球高めに決まりました。ツーストライクです。さあ一球様子を見るか。これも三振。結局空振り、三振に終わりました。今のプレーをもう一度見てみましょうか。打順が変わります。上原バッターボックスに入りました。先頭バッターは三振、その後三振を奪っています。最初のボールは、最初はストレート持ってきました。ボールにしてきました。バッターのピッチャー上原、このボールは落ちるボール打ちました。打球はショート後方へ取りました。スリーアウトチェンジ。9回の表を終了。ジャイアンツが3人で攻撃を終了しています。さあさあ次の打順はクリーンナップから始まります。9回の裏、試合は最終回まで来ました。この回はクリーンナップから始まっていきます。ラロッカ、右のバッターボックスです。第1球はどう。初球は高めに来ました。ノーアウト。このゲームはここまで3打数ノーヒット、まだヒットは出ていません。さあ2球目、スライダー、ワンエンドワンになりました。この前の打席なんですが、セカンドゴロに終わっています。さあ3球目、今度も真ん中に来ました。これで追い込みました。次が4球目、空振り三振。ここは力でねじ伏せました。次のバッターが入ります。シーツ、バッターボックスです。ワンアウトになっています。さあ1球目、初球スライダーできました。カウントワンストライクノーボールです。これが4回目の打席。さあ次はどう攻めるか。高め決まった。変化球、変化球ときました。際どく攻めるのか。連続三振。スライダーに手を出しませんでした。スタート、スピード、スライディング、 3S が揃った盗塁技術は必見。2打点スイッチヒッター、福地和樹。この回まず2アウトを取っています。さあ完封勝利が近づいてきたが、まずはストライクを取りました。絶妙のコントロールを見せます。2アウトランナーなし。どう攻めるのか。まっすぐできました。ワンエンドワン。今日は9回途中までを投げて打たれたヒットが6本、失点はありません。さあ3投、これは手が出せないか。いいとこ行ってますよね。はい。さあ完封まであと1球。ガーッと空振り三振。試合終了。これで14三振となりました。この試合は1対0ジャイアンツの勝利となりました。上原完封で勝利を飾りました。緊迫した投手戦、1点を守りきりました。さあ広島対巨人、ご覧いただきました。この放送の解説は田尾康さん、そして宮本勝雄さんもお送りしました。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは皆さん失礼いたします。